どうもクロスロードラボです。本日はピーテッドウイスキー入門です。俗に言う癖の強いウイスキーですね。スコッチタイプのウイスキーにはまっていくとこのジャンルにはまる方めちゃくちゃ多いです。より癖の強いウイスキーじゃないと物足りなくなってくるって方ね、結構いるんですね。どっぷり使ってから戻ってくる方もいるし、戻れなくなった方もいます。今このピーテッドウイスキーね、かなり人気があるんですね。昔はマニアが飲むウイスキーとして全く市民権を得ていなかったんですが、現在は世界中でピーテッドウイスキーが人気で、日本でのシングルモルトスコッチの販売数量ベスト10に4ブランドもピーテッドウイスキーが入っています。なんと日本ではピーテッド原酒を使ったスモーキーなね缶ハイボールなんていうのもとても人気があります。うちの店でもピートの効いたハイボールっていうのはトップクラスの人気で、ピーテッドウイスキーはハイボールともとてもね相性がいいんですね。ただウイスキーを、飲み始めた方からすると最初からね飲めない方も多くて、少し敷居の高いジャンルかもしれません。ただ好きになるとやめられないピーテッドウイスキー、どうしてスモーキーなのか、ピートとは一体何なのかをね、今回は初心者向けに解説していきたいと思います。それでは早速いってみましょう。はい、まずねピートっていうのは何なのかを飲み始めの方向けに説明していきたいと思います。ピートっていうのはね、日本語で泥の炭って書く泥炭と言います。草炭なんてね言ったりもしますね。その土地の野草や水生植物などが堆積し、年月をかけて炭化した泥の炭のことです。沼地や湿地帯のような場所で育った植物が枯れると空気に触れないまま長い年月をかけて土壌の中に圧縮されていったものがピートです。モルトウイスキーを作る際に大麦を発芽させて大麦麦芽を作るモルティングという作業があります。この時十分な酵素力のある状態で大麦の成長を止めなければいけません。なので乾燥させて発芽を止めるんですが、この時にピートを炊いてあげるとピーテッドモルトが出来上がり、それを10日発酵蒸留することによって独自な燻香のような香りのする原酒が出来上がります。それを樽に詰めて熟成するわけなので、実はスモーキーなウイスキーは液体の状態になった時に燻香をねつけてるわけじゃなくて、モルトを作る段階でピートを炊いています。例外でピーテッドウイスキーの樽に入れて、熟成っていうね方法もあって、前に入ってたピーテッドウイスキーの影響が出るっていう珍しいウイスキーの作り方もあります。熟成方法ですね。ピーテッドウイスキーの聖地として有名なのがスコットランドのアイラ島です。東京23区と同じぐらいの面積の島に現在定番品のウイスキーを出している蒸留所は8カ所、計画中の蒸留所とまだ立ち上がったばかりの蒸留所を含めると現在14カ所にもなります。この中には癖の強いスコッチウイスキーの代表銘柄でもあるアードベックやラフロイグ、そしてボウモアなんかの人気の蒸留所もあります。アイラ島は広大なピート層で覆われているので、古くからピートを燃料として使ってきた歴史があり、薪の代わりにピートを暖炉にくべて部屋や食事を温める風習が根付いていたので、ウイスキー作りにも普通に使われてきました。スコットランド本土でも産業革命や戦争の影響で森林がどんどんなくなっていったので、木が足りなくなって必然的にピートを使っていったという経緯もあります。なのでスコットランド本土の蒸留所も普通にピートを使っていたんですが、最初にも言った通りピートはその土地の植物が堆積したものなので、ピートを炊いた時の香り成分もピートの産地によって違います。アイラ島のピートの場合、海藻などの海の植物が多く含まれているので、海藻に含まれているヨードが独特な海の潮風の香りと薬品のような香りをアイラ島のウイスキーに感じる要因と言われています。このヨードっていうのはヨウ素のことで、ヨードチンキの成分でもあります。なのでアイラモルトの香りを嗅いで何も知らなくてもヨードチンキと称える方かなり多いんですね。さらにはピートを炊いた時の煙には様々なフェノール類が大量に含まれていて、それがスモーキーな香りや石炭やタールの香りの元になっていると言います。よくセイロガンの香りがするっていうね表現をする方多いんですが、それもセイロガンの主成分でもあるフェノール類と共通点があるからじゃないかなと思います。ちなみにウイスキーのフェノール値は ppm という単位で表します。主な数値はこのようになっています。これは大麦麦芽の状態で計測した数値なので、ウイスキーになった状態で計測したわけじゃないというところに注意が必要です。あくまでフェノール値は目安です。様々な要因で変化するので、数値が大きいからといって必ずしもそれだけスモーキーというわけではないんですが、最近はピーテッドウイスキーにこのフェノール値が表記されることも増えてきたので、ウイスキーファンにも一般的になってきました。
世界一のフェノール値を誇るオクトモアシリーズはブルックラリー蒸留所で作られるシングルモルトでピートを追求した実験的なシリーズになっています。フェノール値も 100ppm 以上が普通なんですが、体感だけで言うとラフロイグやアードベックのスモーキーさの2倍から3倍を体感するということはないと思います。スモーキーなウイスキーが大好きな人でも ppm の数値を見ただけではそれぞれのウイスキーの本質的な魅力まで理解することはできないとブルックラディ蒸留所のヘッドディスティラーアダム・ハネット氏は言います。ウイスキーの香りや味わいにはたくさんの異なった要素が複雑に絡み合って構成されているので、単純にフェノール値だけではわからないということなんですね。実際糖化発酵蒸留熟成の過程でフェノールっていうのはどんどん失われていきます。各蒸留所の製法だったり熟成年数でも体感するスモーキーさっていうのは変わるということです。ただ実際のところフェノール値とスモーキーな香りの関係っていうのはまだまだ未確認の要素がたくさんあると生産者たちは語っています。オークニー諸島にあるハイランドパーク蒸留所は使用するピートの中にヒースの割合が多いことが注目されていて、オークニー産ピートを燃やすことで炭水化物ベースのフェノール化合物が多く生まれ、堆積されていたヒースに含まれるリグニンという高分子物質が破壊されることでより甘みの強いスモーク香が感じられると言います。スモーキーなウイスキーが苦手な方にとっては味が煙たいだけとかね、薬品の香りがするだけとね感じるかもしれませんが、そのフレーバーが好きになるとその違いがどんどん分かってくるかもしれません。それと個人的な体感だとピーテッド原酒はまだ若いウイスキーのネガティブに感じる香味を隠してくれて、より重厚なねフレーバーにしてくれるんではないかと思うので、まだ若い原酒しかない新しいクラフト蒸留所とはとても相性がいいんじゃないかとも思います。実際ニューメイクの段階の、ピーテッド原酒っていうのは特にね評判がいいというのもね、それが要因かもしれません。次は代表的なピーテッドウイスキーを紹介したいと思います。はい、続いてね分かりやすいピーテッドウイスキーいくつか紹介していきたいと思います。最も有名なのはスコットランドのアイラ島のウイスキーで、稼働している蒸留所のほとんどがピーテッドウイスキーをメインの商品として発売しています。今はですねその他の、スコットランドの蒸留所、そして日本を含めたスコッチタイプのウイスキーを作っている世界中の蒸留所が、ピーテッド原酒を作っているので、ピートの効いたウイスキーっていうのはねかなり身近になりました。日本でもアイラ島のウイスキーに影響を受けた厚岸蒸留所やサブローマル蒸留所がピーテッドウイスキーを主体にウイスキー作りをしています。サブローマル蒸留所のスモーキー缶ハイボールもとても人気があります。もちろんサントリーやニッカもピーテッド原酒作っているので様々なウイスキーにブレンドされています。その中からピーテッドウイスキー未経験の方に、分かりやすくピートフレーバーをしっかり味わえる代表的なピートウイスキーを紹介したいと思います。ちなみに分かりやすくなので、優しいピート感のものを紹介するわけではありません。まず最初は、ティーチャーズです。これはね、ちょっと優しいですね。最も身近で一般的に入手しやすいピーテッドウイスキーじゃないかなと思うんですけど、こちらサントリーが所有するスコットランドアードモア蒸留所のピーテッドモルトが使われたブレンデッドスコッチウイスキーです。ガツンとくるピート感ではないんですが、最も身近に安く、ピートフレーバーを体感できるので今回は選びました。ピート耐性がないとこれでも相当スモーキーに感じるかもしれませんので、一度ね試してみるといいかもしれません。価格も安いので日本ではスモーキーなハイボールを作るための定番銘柄でもあります。今度ティーチャーズの缶ハイボールが発売するので、まずはねここから試してみるのもいいかもしれません。続いてボウモア12年、アイラモルトです。スコットランドアイラ島最古の蒸留所でアイラモルトを代表する一本です。バーボンダル原酒とシェリーダル原酒が使われていて、ドライなスモーキー感と柔らかなフルーティーさが特徴です。フェノール値は 25ppm ほどだそうです。続いてラフロイグ10年、こちらもですねサントリーが所有する蒸留所なんですが、アイラ島といえばというくらい有名です。スタンダードなスコッチの中ではスモーキーの癖の強さはトップクラス。以前の蒸留所のキャッチコピーはですね、好きになるか嫌いになるか、これはねあまりにも有名です。バーボンダル原酒のみを使っていてハイボールにもとても相性がいいです。実はうちの店でもシングルモルトのハイボールではトップクラスに、一番注文されていると言ってもいいですね。それぐらい人気のある銘柄です。フェノール値は約 45ppm ほどだそうです。続いてアードベック10、
スタンダードのスコッチウイスキーの中では最も癖のあると言われる、強烈なヘビーピートが特徴です。ファーストフィルとセカンドフィルのバーボンダル原酒のみが使われていて、個性的な味わいから一度飲むと忘れられません。世界中でカルト的人気を誇る銘柄なんですが、今やね超メジャーなシングルモルトのブランドでもあります。蒸留所を所有するのはグレンモレンジと同じくモエヘネシー・ルイ・ヴィトンです。フェノール値はだいたい 50ppm ほどです。続いてタリスカ10年、スコットランドのスカイ島タリスカ蒸留所の定番品です。日本ではですねとにかくハイボールでの人気がすごくて、当店でもハイボールの人気はトップクラスです。スモーキーなフレーバーと海の潮風、そして力強いスパイシーさが特徴ということで、フェノール値はだいたい18から 25ppm くらいで書かれていることが多いです。逆にうちの店だとロックとかねストレートで飲まれること、タリスカ10年はねほぼないと言ってもいいくらいです。続いてベンロマック10年、こちらねスコットランドスペイサイドのベンロマック蒸留所の定番品です。現在は多くの蒸留所がピーテッドウイスキー作ってるんですが、アイラ島以外でメインの主力製品をピーテッドウイスキーにしてるっていうところは結構少ないんですね。このベンロマック10年は、シェリーダル原酒とバーボンダル原酒をブレンドした後にオロロソシェリーダルで追加熟成しているので、まろやかで甘くスモーキーな味わいが特徴です。フェノール値は公表されていないんですが、シェリーダルのね、甘いフレーバー、それもあってそこまでねピートを極端に感じるっていうわけではないので、ピーテッド入門にもね結構いいかもしれません。おすすめです。続いてカネマラです。アイルランドのクーリー蒸留所で作られているスモーキーなアイリッシュシングルモルトで、普通はアイリッシュウイスキーといったらノンピートで3回蒸留っていうイメージ持たれている方多いんですけど、カネマラはピーテッド麦芽を使って2回蒸留とスコッチでおなじみの製法で作られています。こちらねサントリーが所有している蒸留所ということもあって、日本でもね結構幅広く流通しているので今回入れました。内容は4年、6年、8年熟成のモルト原酒をブレンドしていて、バーボンダル原酒主体の爽やかでフルーティーな味わいが特徴です。ハイボールにもねとてもよく合います。あまりこの辺にね目がいかない方も多いと思うんですけど、ピーテッドウイスキーを飲むならカネマラも十分おすすめです。はい、いかがだったでしょうか。ピーテッドウイスキーがね飲めない方も最後まで見ると少しね興味が湧いてきて挑戦したくなってきたんじゃないかなと思います。ウイスキーはですねビールやコーヒー、わさびのように徐々にね味覚が変わっていく、後天的味覚で飲めるようになるなんてよく言いますが、ピーテッドウイスキーもまさにねそういうことで、最初は飲めなくても好きになっていくっていう方かなり多いです。それに最近は美味しそうにピーテッドウイスキーを飲まれている方っていうのね結構見る機会多くなってきたんじゃないかなと思いますので、そういう方を見てると、自分もね挑戦してみたくなるんじゃないかなと思います。ぜひねまだ苦手だっていう方は定期的に挑戦してみてください。おすすめは、バーだったり蒸留所で飲むと急に飲めるようになる方多いです。環境を変えてみたりとか、あとは人とね一緒に飲むなんていう環境づくりもね意外と大事だったりしますので、ぜひね今挑戦中の方も、これから挑戦する方もね、その辺も考えてみてください。詳しくはねウイスキーが飲めるようになる動画っていうのを以前作っていますので、その中でね解説しています。概要欄に URL を貼っておきますので、そちら参考にしてみてください。そんな感じで本日は終わりたいと思います。チャンネル登録、Twitter フォロー、インスタのフォロー、サブチャンネルの登録をお願いします。クロスロードラボでした。バイバイ。